はい、どん3、こっちから見ると6なんだけどな。ずっと波に飲まれて死んでしまえ。ガクト勝利。こういうもんなんですよ、わかります？あの、勝つために生まれてきたんで。でも多分負けるとこ見たい人もいると思うんですよ。どうぞどうぞ。おっと、バンカーナチュラルナイン9対6でバンカーです。ありがとうございます。敗者傭兵。あー、おかしいな、マジか。Ladies and gentlemen, welcome to North Village。 さあ、はい、3回目の勝負、ラスト勝負になりました。ルーレットです。ルーレットの持ち金はお互い500ユーロずつ、はい、はい、そしていくら貼っても構いません。かけれる回数は5回。5回、彼が5回しか投げません。で、本来は彼が投げてから僕はバーッと貼るんですよ。はいはいはい、はい、今回ね、あの、映像でこのリールを撮る、うん、これね、本来禁止なんですよ。はいはいはい、はい、なので僕らがかけてから彼が投げるという、なるほど、非常に不利な状況です。なるほど、まあ、つまり彼が本当に腕がいいのであれば狙えるってこと。狙えます。でただしね、これね、浅溝ってやつです。はい、浅溝って何かっていうとね、球が入って落ちてから、はい、溝の中を走ることができるんですね。カタンカタンカタンって。はい、実は僕ね、あの、ルーレッターだったんですよ。本当ですか？はい、僕もね、浅溝のプロのルーレッターでした。なるほど、はい、で、あの、浅溝って難しいんですよ、狙うのが。深溝は一回落ちるとほとんど出ないんですね、球が。で、浅溝って落ちてもスピンによっては何マス走らせるとかできるんで、うーん、逆に言うと完全に狙い切るっていうのはすっごい難しいです。なるほど、はい、だから僕現役の時は4回に1回から5回に1回ぐらいですね、確実に狙ったところに入れてました。はい、というわけで、はい、先にこっちが張ってから彼が投げるということになります。お願いしますよ。はい、では行きたいと思います。どうぞベットしてください。最低1本はベットしなきゃいけないですよ。はいはい、そうですね、はい、最低ね。で、増えてるやつを追加でやっていくのは全然 OK なのでやってください。ルーレットっていうのはですね、一マスに対してセンター、例えば3に置いて3が入った場合は36倍となります。そして例えば3と6の間に張った場合は3が落ちても6が落ちてもどっちも OK っていう、そんなルールなんです。で、18倍、そしてこうやって4つの数字の真ん中に置くとこの2536どれに落ちても OK、ただし9倍、そしてこうやっておくとですね、この6つの数字を落ちても大丈夫、ただし6倍、こんな風になります。ここに置くとこれで12倍みたいな感じで、いろんな置き方があるんですね。わかりやすく例えば9ってやって9に落ちると36枚になるという、そういうゲームです。なるほど。ただしこれ珍しいんですけどね、僕がやってたルーレットはシングルオーとダブルオーがありました。つまりですね、マス目は37あるんです。マス目は37あるんですけど倍率が36ってことなんです。つまりかけた時点で負けからのスタートなんですよね、ということになります。で、これもレッドはブラックあります。これはかけると倍になります。倍ですね。で、この3つの中に置くと3倍になります。これは2倍です。これは奇数偶数となります。これも1から18、19から36、はい、どちらかで倍になります。ただし0に落ちるとここは全て没収ということになります。大丈夫でしょうか？はい、どうぞ。いいですか？どうぞ。これ1個が5ユーロですかね。100枚なんで5ユーロです。5ユーロ、はい、これ1枚500円です。なるほど、はい、ってことは
もう時間もね十分あるんで。はい、いいですか。はい、どうぞ。そっか、これで当てても追いつかねえのか。もうね、追いつこうと思ったらセンターに置いていくしかないですよ。いや、もうセンターしか狙ってないですね。センターしか狙ってない。はい、はい、見えてないです、僕らここには。あ、見えてない。はい、はい、やってください、はい、やっちゃってください。やっちゃいましょう。そしてもう、もうね、どうやったら人間は財産を失っていくのかっていうのを見せてやってください、はい、いや、めっちゃカスキで言いますからおかしいな。結構起きましたね。そうですね。とりあえずまずは奥さんの誕生日に行ってみましょうか。おお、なんかあの負けても言い訳が立つような、そんな感じですね。いやいや、そのここをそしたら固めるんですよ。どうぞ。いいですか。はい、はい、じゃあ行きます。さあ行きましょう。 OK、 Let's spin。 さあ、僕はね、彼が狙って投げてるようには見えないですけどね。なるほど。はい、あ、34。ありがとうございます。嘘だ。ありがとうございます。嘘だ。めっちゃ当たってるじゃないですか。ありがとうございます。だよ、いきなりっすか。え、なんで？ Thank you。 今ちなみに、はい、ここで36倍の2枚じゃないですか、はい、なので72倍なんですよ、うん、で72倍でこれ18じゃないですか、はい、18倍の2枚なんでこれ36倍なんですよ、はい、でつまり108倍当たったということになります。はい、ありがとうございます。そうだよ、はい、今ね1回で1本使って1本がまあ20枚なので20枚使って108枚返ってきたという計算になります。ありがとうございます。いやー、これが勝ち、勝ち、これ勝ち分ですね。さあ次、じゃあ僕からでいいですか。はい、はい、お願いします、はい。さあ、ここから上手に狙いはだいたいね定まりました。さあ行きましょう。どうぞ。おっと、気持ちいいですね。5ですか。はい、奥さんの誕生日。僕と奥さんの誕生月ですね。まあ言い訳できますからねお前の誕生月にかけたんだよと。これまた高校って見え方違いますね。こうガクさんの毒牙がかかってるところなんか行ってもしょうがねえなっていう。あ、そうですか。だってガクトさんも当たっちゃうじゃないですか。はい、勝負に行くならね。そうなんですよ。はい、いやいっぱい毒されてるな。いやもうゼロだ。出た。 OK ですか。 OK です。 OK、 Let's spin。 さあ行きましょう。さっきよりも弱いですね。
狙ってますか。17 11。またかよ、また当たってるじゃん。しいなぁ。 Thank you。 さあ18倍になって僕は2枚損したことになります。彼のね、今の投げ方を見た時にもうあの昔のこと思い出しましたね。僕は16周でピンに当てる投げ方をやってました。彼はまあ17周18周でピンに当てる投げ方に慣れてるんでしょうね。さあそんなの見てんだ。どうぞ。分けると2回当てないといけないんだよな。何を考えてベットするかちょっと説明してくださいよ。ガクさんのこれまでの持ち金がパッと見が2000何百プラスアルファで、はい、3000近くあるんですよね、はい、3000以上かってなるとこれ1個で100ですよね、はい、100なんで36倍当てて、まあ、ガクさんがそんな増やしてなければ逆転。これを半分にしてさっきみたいに2分1でかけると2回当てないといけない。はい、それはしんどいなと。なるほど。っていうか残ってるやつ使えないですもんね。そうなんですよ。いいっすか使って。はい、使ってもいいっすか。あ、いいですよ。じゃ あの使ってもいいですけど、もし負けた場合倍の金額払ってもらっていいですか。やっぱルールは守りましょう。5なのか0なのか交互でいこう。まず5。さあ5来ました。1本5、1本。じゃあ僕はあえてさあこの1本を使って傭兵の張ったところを変えていきました。でですね、よいしょ。さあ OK、 Let's spin。彼は20周いきますね。19 20。お、21周いった。おっと来ました。惜しいな、惜しかったな今の。はい、僕は今1本かけて18枚返ってきたという計算になります。2枚減ったわけですね。さあ出すと2回となりました。いやー、じゃあ僕からでいいですか。どうぞ。はい、ここでちょっと僕勝負に行きますね。OK です。OK、Let's spin。さあどんな
結果が待っているのか。おっ、So much for coming. Please go home safely. Don't forget to always walk on the wild side.